続いては行ってもらいましょう。葉月しおりさんです。よろしくお願いします。知ってる方も知らない方もこんばんはでございます。今お送りした曲は、バペダに何度も出演して私のことを見ている人は分かっていると思うんですが、ディズニーのピノキオから、欲しい願いをお送りいたしました。次はですね、最近作った私が作詞作曲した曲を歌いたいと思います。梅雨が明けましたね。このなでもゲリラ豪雨とかあるから今度歌ってもこの曲歌ってもいいかみたいな感じの曲で、よくねさっきも楽屋裏で言われたんですけど、楽屋裏っていいの？楽屋で言われたんですけど、曲ってキーボードで作るんですか、それともギターで作るんですかと聞かれたんですが、私譜面も楽器も何一つ読めませんしできません。なので、この後に登場するプロデューサーの藤井義彦が、私がアカペラで歌った曲を吹き込んで、でそれを、起こしていただいてアレンジして歌っているというような感じでございます。この曲もそうですね。では行ってみます。頑張って今日2回目だったんですよね、この曲歌うの。なので緊張してますが、聞いてください。雨の日のシルエット。Yeah.
次がラストの曲なので告知をしたいと思います。まあ、ライブの告知はこの後の後にするとしまして、とりあえずツイッターやってます。ツイッター、アメブロ、フェイスブックもろもろやってます。葉月しおりで検索してみてください。葉っぱの葉につけに、しおりの塩、あの三千二牛とかの塩ですね。レカのりで葉月しおりです。ツイッター、アメブロ、フェイスブック、あと YouTube にもあの画像、ライブの画像が動画がアップされておりますので、ぜひ検索してみてください。くれぐれもしおりは、漢字でお願いします。はるかしおり、しおりをひらがなにしてしまうと、AV 女優さんが出てきてしまいますなのでくれぐれも漢字でお願いいたします。ということで最後の曲ですね。これはこの後の後に登場する、プロデューサーと一緒にやる枠でじゃないや、藤井義彦は書き下ろしてくださいました、曲を歌いたいと思います。かなり時期外れの曲でございます。でもバッドタグシカシフルゴイショーマー、あなたが好きな曲を歌います。わかるよねでは最後の曲聴いてください。桜吹雪。